い詰めたぞ、カーター。観念しておとなしくジェニファーを返せ。いいだろう。ジェニファー。おい。はい。期待していたのと全然違うぞ。ですね。しおっと、これのどこが改造なんですか？よくぞジェニファーを改造したことに気がついたな。その通りだ。これはマインドコントロール装置だ。マインドコントロール？そうだ。ジェニファーは私の命令で動く操り人形となったのだ。さあ行け、ゴードンを倒すのだ、ジェニファー。こいつはお笑いだ。地球勇者であるこの私がか弱い女性に負けるはずがなかろう。うわっ、よお前、勇者やめた方が良いのではないか？どうだ、驚いたか。ジェニファーは古のマーシャルアーツ、カンフーの達人なのだ。くそ、彼女にそんな特技があったとは初耳だぞ。君が聞かなかっただけだろう。なるほど。ではどうすればいいのだ。ジェニファーを相手に本気を出すことなど私にはできん。本気出したところで負けるって。絶対なら、いっそのことこの船ごと吹き飛ばしてしまうか。ダメです。この船は後で私がもらうんですから。そうか、それでは仕方ないな。地球勇者キャプテンゴードン、最大のピンチか。情けないぞゴードン。俺に見せた地球勇者魂はどこへやった。スコーチス、もう元気になったのか。ふん、あんたの言葉が俺の心の奥底に眠っていた忘れかけたものを呼び覚ましてくれたのさ。見ていてくれ、俺の最後の地球勇者魂だ。ジェニファー、その裏切り者から先に始末してしまえ。はあ、あんたは俺のことを友と呼んでくれた。俺さ、本当はあんたに憧れていたんだ。あんたに憧れて科学者になったんだ。それなのにおかしいよな。なんでこんなになっちまったんだろう。もっと早く気づいていればな。いや、最後の最後に気づいたんだ。あいつらも天国で喜んでくれているはずだよな。ジェニファー、そんな死に損ないを相手に何を手こずっている。こうなったらジェニファーもろともお前たちを爆破してやる。こんなこともあろうかとマインドコントロール装置に爆弾を仕掛けておいたのだ。死ねえ。させるかよ。その装置は俺が作ったんだぜ。弱点はお見通しさ。はあ、ジェニファー、君をここで死なすわけにはいかない。うわあ。
ゴードン。俺も本物の地球勇者になれるかな。ああ、なれるとも。いや、今の君の姿こそ地球勇者そのものじゃないか。ありがとうよ、ゴードン。あんたが教えてくれた地球勇者魂、忘れないぜ。礼を言うのは私の方だ、カーチス。君に第38代地球勇者の名を捧げよう。死神どもよ、魔王ラハールの頼みだ。地球勇者カーチスの魂を家族のもとへ導いてやってくれ。殿下、ラハールさん。余計なことは言うなよ。俺様はただ魔王として真の勇者の魂に敬意を表したまで、それだけのことだ。ええ、分かってます。許さん、許さんぞカーダー。ピー、待ってゴードン。ジェニファー、正気に戻っ、ええ、マインドコントロールされている時もずっと意識はあったわ。カーチスは私のせいで。いや、彼の行動は彼自身の信念を貫き通した結果だ。彼も後悔はしていまい。
に身を捧げ、愛さえも捨て去り、信じるのは。それに彼の地球勇者魂は今君の心の中に宿っているはずだ。ええ、そうね。ジェニファー、もう君は私の助手ではない。同じ地球勇者として共に戦おう。ありがとう、ゴードン。わかったわ。まずは目の前の敵との決着をつけましょう。待て、ジェニファー。私はお前の父親だぞ。これまで育ててやった恩を忘れたか。そうね。あなたに拾われなかったら今頃死んでいたかもしれない。私はあなたを信じていたし愛していたわ。けど私たちは初めから親子じゃなかった。あなたの目的は私を利用することだけだった。もうあなたを父とは呼ばない。覚悟しなさい、カーター。か、この恩知らずの親不孝者め。こうなったら最後の手段だ。これは天使兵？なぜ天使様が彼の味方を？どうやら何者かが裏で人間どもを操っていたようだな。天界の連中が絡んでくるとは。面白くなってきましたね、殿下。そんな、これは大天使様の小石なの？Thank you.
祈れ。手に入れることには失敗したが、私は諦めたわけではないぞ。待て、カーター！さらばだ、諸君。おのれ、まさか悪魔どもの戦闘力があれほどのものだったとは。奴の情報と全然違うではないか。奴め、初めから我々人類を陥れるつもりだったのでは。奴とは誰のことですか。誰だ。人間の科学技術がいくら発展していようと、魔界に通じるものの手引きがなければそう簡単に侵入できるはずがありません。答えなさい。あなたの背後に、それは言わねば殺します。白い翼を持った男だ。私は無実だ。私はただ地球を救いたかっただけなのだ。そうですか、愚かな人間の指導者よ。あなたに地球を救うことはできません。己の娘も救えぬ者がどうして他人を救うことができますか。あなたは己のエゴのために他人を犠牲にしているに過ぎません。そのことに気づかぬ限り
舞を悪夢にうなされることになるでしょう。悪魔はいつもあなたを見張っていますよ。決まりましたね。ありがとう、カーチス。君のことは生涯忘れないだろう。君の分まで地球のために戦うことをここに誓おう。いや、地球だけではない、全ての世界のために。私もよ、カーチス。あなたに救われたこの命、世界平和のために捧げるわ。あなたやあなたの家族のような犠牲者を二度と出さないためにもね。フロン。私、天界に戻ります。何？大天使様の本心を知るためにも、私、天界に戻ります。地球防衛軍との戦いを終えて一息つけるかと思いきや、アホな天界の連中が人間を操っていたことが発覚したから、さあ大変。尊敬する大天使様の本心を知るため天界へ戻る決心を固めるフロンちゃん。天界でフロンちゃんを待ち受けているものは何か、そして大天使の真意とは。次回、魔界戦記ディスガイア最終話、戦いの果てに。みんな、今まで本当にありがとう。これは夢か。エトナさんが真面目なこと言ってる。天変地異の前触れか。ああ、世界の破滅だわ。世界の破滅、危険危険危険。うわあ、みんな逃げるぞ。うわあ、助けて。あいつら、いつか殺してやる。